世界三大映画祭の一つ、ベネチア国際映画祭で銀獅子賞を受賞した映画スパイの妻が全国公開され、神戸市出身の黒沢清監督が今日舞台挨拶を行いました。ベネチア国際映画祭で監督賞にあたる銀獅子賞を受賞し、日本人作品としては17年ぶりの快挙となったスパイの妻、黒沢清監督が受賞後初めて神戸に凱旋しました。映画スパイの妻は太平洋戦争開戦前の神戸が舞台で、高橋一生さん演じる優作が満州で恐ろしい国家機密を偶然知り、蒼井優さん演じる妻と共に正義のために事の顛末を世に知らしめようとする物語。二人の住まいとして旧グッケンハイム邸が撮影に使われたほか、神戸税関など市内各所でロケが行われました。今日、神戸国際松竹での上映終了後にファンの前に登場した黒沢清監督は、神戸への感謝の気持ちを述べました。スパイの妻という映画が世界の映画の歴史に、の片隅に刻まれたのかなと、その名が刻まれたのかなということで、感無です。昨年この神戸で、かなりの部分この神戸でも撮影させていただきました。皆さん本当にありがとうございました。ありがとうございます。映画スパイの妻は神戸国際松竹など全国で公開中です。